あ、オッケー、いい。はい、ブエナっていうお店のチャンネルだけです。はい、今日なんですけど、今日は、ユッティが来てくれてるんで、引き続きよろしくお願いします。はい、ユッティと、あの、愉快な仲間たちで、あの、今日お送りしたいと思うんですけど、今日、僕の得意な、戦術というか、ライン化の取り方をちょっと今日解説したいなと思います。せっかくちょっと人数いるんで、あの、チュートリアル撮りたいなと思うんで、それちょっと解説していきたいと思います。はい、じゃあ実際にちょっとやっていきましょう、こっちで。はい、じゃあちょっと解説していきたいと思います。で、このライン感っていうのは、このディフェンスとディフェンス、ディフェンスとディフェンスの、この間、ここのスペースライン感って言います。これラインで、ライン、ディフェンスのラインとラインの間のスペースをライン感って言います。で、ここを使うと試合中は2人をディフェンサー置いていけるので、3対2の状況、あるいはまあ2対1の状況を作りやすくなるから、ここを取っていくといいです。最初はゾーンディフェンスの時の、ライン感の使い方は、ここの人がボール持ってる時に、ここの人はゾーンだと、ここのディフェンスの選手は、この選手をこう捨てて、こっちの荒野選手がこう下がった時に、こっちのマークを見たタイミングでこのライン感を使う。これがまず、で、頭がいいディフェンスは、ここのオフェンスが下がってくるときに、まだ見えてないときは、まだ下がってなくて、このディフェンス、このオフェンスがこうやってついてきてて、下がったのを見たタイミングで、パッて残ったりするんで、このタイミングでここの人はしっかり止まるっていうのをまず一つこれ覚えてください。で、今の場合は、これ使うときに後ろを回るっていうのがポイントで、ここの人がプレッシャーかかってないときは後ろを回る。これまず一つ目で、次二つ目はここの選手がゾーンディフェンスで、プレッシャーがちょっとかかってるときは後ろを回ってしまうと、この人のパスラインでもうちょい寄せてだからこう切られてしまうので、後ろを回ったときにライン感使えません。で、こうやってこっちのパス出したときにこうやって取られちゃうっていうのが起きちゃうんで、次2つ目は、抜けるときにプレッシャーかかってるってなったら前を通る、そのときに、ライン間に運ぶっていうのが2つ目です。なんか質問ありますか？ありません。じゃあ大丈夫ってことですか？大丈夫です、わかりやすい。3つ目はマンツーマンの時、マンツーマンの時はこうやってライン間入ってもずっとこうやってついてくるからライン間取れません。マンツーマンの時は、特にクラウドがやってる戦術の一つで、マンツーマンだから離れないんで、このオマさんはこっちに開く、でマンツーマンについてくる、そのタイミングでここに入って、ここからライン間を取っていく。これはトッポっていう動き。もう一回いきます。ここから開いたタイミングで、コマさんがじゃあ開いたタイミングでこの間に入ってくる。そうするとここのディフェンスはそんなにカバーリングが取れない。そうするとここのライン化のスペースを空くんで、このタイミングでトラップで侵入する。そうすると2対1、3対2の状況ができるんで、これを狙うようにしてください。マンツーマンの時です、これは。もしここのディフェンスがこう開いて通ってる時にこうやって食いついたら、このコマさんの裏がこうやって開くんで、こうやってディフェンスは
揃っちゃうと背後が空くんで、どっちか必ず空きます。なんでこれをマンツーマンの時は、狙ってください。質問ないですか？こういう時めっちゃ頭いいなってスーパーわかりやすい。めっちゃわかりやすい。ポイントとしてこれクワトロっていう戦術の時に、ここの軸の選手、ボールを持っている選手がいるんですけど、ここの選手がちょっとこう、ここのね2人が離れすぎちゃうとディフェンスって どうしても中を切るから、パス、中のパスラインっていうのがこう出しづらくなるんで、必ずここのボール持ってる人はその場所で持つっていうよりかはセンターレーンまでこうやって運ぶっていうのがすごい大事。運ぶことによって、もう真ん中運ぶことによってこのライン間も狙いやすくなるし、奥も飛ばしやすくなるし、これを嫌がって中切ったら、こっちの、まあ、同サイドを使うっていうのも あるんで、もうセンターレーンまで運ぶってことは意識してください、まあ、ボールアタックだったりオリエンタードして中に運ぶで、その時にライン間使うのか奥使うのか同サイド使うのかっていう感じで選んでください。で、優先順位としては僕が狙ってるのはまずライン間、まずライン間を狙うことによって3対2、2対1生まれます。これが狙えなかった場合は奥を使ってから、この裏、ここでのライン、もしくはパラレラ、マンツーマンで飛ばした時にマンツーマンで来たら止まって、ワンツーを狙います。3つ目ね、3番目の優先順位としては中が全部出せない、両サイドに出したらその真ん中の人は開く、開いたタイミングでここに真ん中の選手入ってきてワンツーを狙うっていうのが優先順位として3つあるんで、まずはライン間狙う、その次に奥使う、で最後にそこがなかったら同サイドっていうのは早くツータッチアンダーとかで選んでみてください。はい、ありがとうございました。いいね。かっこいい。はい、どうだったでしょうか。今日はライン間の使い方と、まあ、その優先順位について3つ、お話ししたんで、ためになると思ったら高評価など教えてもらえたらと思います。チャンネル登録も忘れずに。はい、ということでどうだったでしょうか。いや、もう分かりやすい。端的余計なことはない。本当に大丈夫。ちょっと喋りすぎだと思ったけど、学べました。本当ですか。はい、でもまああれ基本でしょ。基本、はい。まあフットサルではね基本なんですけど、まあ、サッカーとかにも活かせる動きだったりするんで、ぜひ、真似して、まずやってみてください。はい、以上です。ありがとうございました。皆さんありがとうございました。病気2人いるけどありがとうね、みんなも。ありがとうございました。OK です。みんなバイバイしてないからもうすごいことになってる。 Yeah, live from the hush house. Where else? Look, New Amsterdam planted with the Pedialyte. Take a picture if you see me tonight. It'll be worth it. I told her I'm blowing up. She ain't believing the hype. Thought she was smart. She thinking that encyclopedia, Used to the responsive. Yeah, that's what they all say. But they ain't all in for the long game. Here today and I'm here tomorrow. An enclave in my peer group to stand out. You gotta part ways, all states. I'ma have a tour touching all states. And you know on this shirt, with signatures on every chest, I'll be golden and cursive. Their emotions on 10, can't control it in person.